みんな見てください、かわいい動画買いました、ピンクです。ピンクです。今日の公演来てくださった方は一足お先に見えましたね。めっちゃピンクでしょ。あれじゃない、インスタに写真載せたけど、それよりピンクじゃない、どうだろう。今日買いました。キャー、劇場の方ピンクなの分かった？めっちゃピンクじゃない、可愛くない？なんかピノ食べようかなと思ったけど、ピノ見たらお腹いっぱいになった。光ってわかんないのかな。実は赤ピンクです。光の関係であんまりわかんないんですけど、まあピンクなんだなと思ってください。しかもなんて言って今日は服が可愛すぎる、ムードになってます。ひじりになんて言われたでしょう今日。なんて言われたでしょう。リノのこと、なんか最近ショールームリノって言っちゃう、私のこと。正解はギャルだって。違います。正解はスイカみたいって言われましたねえ、めっちゃおもろくない？もう私今日大爆笑、本当に。確かに私スイカだと思って、スイカみたいじゃない自分で言うのも恥ずかしいけど、めっちゃスイカやんと思って。スイカちゃんです私なんかさ、こうこれがカーキっぽい服なんですよ。カーキなんですけど、カーキに黒に、そう、あの頭がピンクじゃないですか。もうスイカ、私スイカやんと思って。めっちゃおもろい。もう長袖着てるんですか？だって私もう秋服着たすぎて、毎日秋服着てる。もう暑いのに、劇場寒いからちょうどいいんですよ。甘いくない？スイカコーデ、スイカコーデの写真撮ったので、スイカコーデ載せます。スイカマジでやばいスイカおもろすぎて、もうおもろすぎて、かわいすぎて。髪色はいつもお世話になってるピンク系が可愛くない？スイカ、うんうん、その格好でリハするんですか？だって。でもデニムよ。ほら、下、あ、恥ずかしい恥ずかしい。私ポッケにね、ここにイヤホン、イヤホンなんだっけ、鍵、財布って帰ってきたんですよ男性の皆さんみたいカバン持たずに買って帰り、あ、帰ってきました。
男性の皆さんそうでしょう。私しちゃいます、ポッケに。携帯は手持ちなので、ケツポッケに財布入れて、鍵とイヤホン持ったら私は帰れるので、帰ってきちゃいました。小銭とか、小銭はないです。明日も事務所に一回行ってからリハーサルなので、そう、全然行けると思って。うん、そうです、だってそうですでしょ。だからデニムも可愛いんだ、可愛い。でも写真撮ったから載せますね、後で。出ますね。荷物多すぎてそれできませんだって。私も普段荷物多いんですよ。でも次の日劇場とかだとそうしちゃいます。カバン持たない方です、だって普段持ってますからね。こうやって次の日もメイクポーチを置いていって時はそうしちゃう。なんて髪色ですか、だってね、なんて見える、こんな色こんな色、こんな色です。ピンク、赤ピンクです。ありがとう、ありがとう。髪色かわいい。でもね、これを保つのがめっちゃ大変なんですよ。で、落ちるんですよ、色が。ありがとう母。インスタのストーリーに逆上がり公演を書きました、だって。私が逆上がり公演って書いてた。今日目撃者公演よ。え、本当や、私今日逆上がり公演ありがとうございましたって書いてたえ、違うよ、間違えた。もう消せないんだけど、どうしたらいい。
ねえ、間違えた。消します。ね、教えてくれてありがとう。ありがとう。上げ直し。それな、めっちゃ思い切り書いてた。だからね、今日全部メイク変えたの。ピンクにしました。でもそんなに。今日の MC が面白かったですって来てるね。ありがとうございます。愛知が面白く喋ってくれました。今日は9月の26日サワー。ありがとう。はい、まあ今日絶対スクショかわいい。はい、おーかわいい。ほら、ありがとう。母ありがとう。ありがとう。疲れた。何のリップ塗ってますかってコメント来てたね。何のリップ塗ってますか。今日ね、何のリップ塗ったっけ。いろいろ塗ったの。重ね塗りしたら忘れちゃった。こんな感じ。私やっぱピンクが好きだわと思いました。髪色もピンクが好きだ。かわいい。ピンクが好きだ。私もだった。10分。ミーナちゃん、ミーナちゃんって何ミーナちゃんだったっけ。
何ミーナだったっけ。そうなの。何みなみちゃんだったっけ。あ、中野みなみちゃんか。中野、本当はね、ツイッター書いてるね。わかんない。わかんない。私マネージャーさんに聞くねん。わかんない。こんばんは、ラテ、こんばんは。なんかね、191589おめでとう、ありがとう。ちょっと私のツイッターを見てください。終わったらね、ショールームね、連絡来たね。ニットかわいいです。ニットだって、かわいいって。ニットスイカみたいって言われた。本当におもろい。スイカみたいって言われた。スイカこうで、こう見たらめっちゃスイカかも。あ、めっちゃスイカじゃない？こう見たらスイカこうで、やばい、面白すぎて。なんかね、白白黒とこの色と、あと、あともう一色グレーっぽいのがあって、でグレーにするか迷ったんだけど、なんかグレーさ、なんか私いつも着ちゃってる感じがするなと思ったから、勇気を出してカーキを買ってみたんですよ。そしたら思った以上にスイカだった。そう、フードもついてる。でもさ、これさ、今の時期だからいいけど寒そう。なんかスケスケしてるから。劇場でソーセージ食べてドリンクで飲んでお腹いっぱいです、だって。私も今日食べたよ、なんだっけ、あれソーセージ。なんだっけ。ウィンナーウィンナー博多の香りウィンウィンみたいな。チチャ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 ビキビキ鼻ビキって食べました。私も美味しかった。博多の香りって。そう、博多の香りのなんか、普通の味と辛いのを食べて。でもう一個辛いのを食べたかったんですけど、もうなかったから食べれなかったんですけど、そう、博多の香りが劇場で言い始めたんだって。長野でも売ってるかな、だって。売ってるかな、どうなんだろう。私もさ、福岡に来るまで博多の香り知らんかった。普通のと辛いのどっちが好きでしたか、だって。は、私ね、辛いのの方が好きだったかも。
なんか3種類売ってんのかな。そうだったから焼き鳥で食べられるので、コンサートの会場でも食べられるって聞いた気がする。皆さん今日の後で公式の X からも出ますけど、今日の、9月27日日付変わった後ですね、25時25分から25時30分、ちょっと遅いですけれども番宣監督ジャズナイトが放送します。5分の番組なので短いんですけど、はい、なので皆さんぜひ KBC さんをつけていただいて、夜深夜なんですけど、5分なんですけど、ぜひ皆さん見てください。ジャズナイト、ジャズ中洲ジャズのことを多分いろいろお話ししましたのでお願いします。今日の深夜です。でもまたタイミングがあって全部で7回くらいあるので、今回見れなくてもまた次の5分の時に当たったら見れるんですけども、ぜひ5分起きててください。27日ってことは明日の深夜ってこと？どういうこと？難しいよねここら辺って。日付変わったら27日？予約とかしていただいて、ちょっと待ってね、27日の25時25分から30分と28日の夕方5時55分から6時、そして28日の23時54分から24時、はい、で29日の17時28分から5時半、17時半、そして多分全部同じことすると思うんですけど、同じものが放送されると思うんですけど、29日の22時54分から23時、そして30日の24時45分から24時50分、はい、あ、今日の深夜ってこと、どういうこと、明日の深夜って、3時間後ってこと、それとももう1日後ってこと、どっちで。マネージャーさんが今投稿してきますって言われたんだけど、あ、28時間後、待って、むずが混乱してきました。私も分かんなくなってきた。明日の深夜ってことは今日3時間後じゃないってこと、4時間後じゃないってことか。ね、私もどんな感じになってるのか分かんないんですけど、これが今日じゃないから明日ね、そうね、明日の深夜、そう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 なるから、でもこれが7回全部で7回あるから、
ちょっと待ってくださいね。ちょっと待ってくださいね。はい、終わりました。すみません。はい、なのでそれもよろしくお願いします。それとまた別にジャズルナイトの番組の方の番宣もちょこちょこ、それは10月に入ってから入ってきますので、またそれはもっと近くなったら言いたいと思います。でもそれは番宣、番組というよりも番宣に近いので3分くらいしか時間がないので今より短いなと思うんですけれども、まあはい、そんな感じも、あ、そういうのもあったりしますので、はい、楽しみにしておいてください。みんないろいろ教えてくれてありがとう。正確には28日の1時25分です。だって、はい、そういうことです。ありがとう。明日福岡だから見れそうです。だって、あ、よかった。そうね、そういう方もいそう。そうだね、そういう方もいそう。はい、なのでお楽しみに。私も楽しみ、私も見よう。あ、でもコンサートの日だから寝ちゃうかもしれないけど、録画したりして見ちゃおうと思います。ねえ、4日の番組が楽しみやな、私ジャズルナイト。でも自分の番組見るの恥ずかしそう。疲れたな今日。って感じで、明日も朝が早いので、もう今日は、わー、幼稚そう。お風呂に入って寝たいと思います。寝たいと思います。え、もう一個飛んできてる。カッツンありがとう。久しぶり。ありがとう。お仕事忙しいの？お仕事頑張ってね。りのちゃん、ありがとう。頑張れ。
パッツン。ありがとう。久しぶり。パッツンがタワーをくれました。ありがとうございます。あ、あと思い出した。今日、なんだったっけ。劇場公演では行ったんですけど、ラジオ聞かないとの公開収録の、申し込みが今日のあと1時間、2時間後までです。キャー！もう皆さん来てください。お願いします。もうね、なんか、ほんと平日の、ほんとに、もう土平日の真ん中の日なので、そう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 。え、もう一個来てる。ほんとだ。タカさん、ありがとう。タカさん、みんな公開収録に来て、お願い。もう今日までよ、申し込み。タカさんは来ないの？カッツンは来ないの？母は来ないの？みんな来ないの？もう絶対絶対来た方がいいと思うよ。もうねえ、聞いてください。ありがとう。はいはい、お城タワーか、お城。チャラーン。タカさーん、すごい。イエーイ、ありがとう。ダーン、来れないだって。みんな忙しいのね。悲しいですわ、私。悲しいですわ。当たらないと困ります。だって前後で公演があれば。だって公演はいつでもありますよ。聞かないとの公開収録はもう次いつあるか分かんないですよ。です。本当に皆さん、ちょっとでも迷ってる人いたらね、来てくださいね。本当にお見送りもありますし、皆さんのお名前バレるかもしれないし、何より私がラジオをしてる姿を本当に見てほしい。そう、それですね。そう、ラジオをしている姿を、こうやってお仕事してるんだって姿を見てほしい。なんか職場体験みたいな感じですよ、その言ってしまったら。そんなさ、推しメンの職務体験さ、見れることありますかって感じですよ。そう、なのでぜひ皆さん、もう迷ってる人いたら、あとちょっとしたらもう申し込みがもう終わってしまうので。そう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 、そうですよ。しかも3時間もさ、椅子に座ってさ、劇場の近さでさ、段差もあってさ、見れるのはね、すごいでしょ、本当に。なので皆さんね、本当に来てくださいね。平日のね、ちょっと木曜日なので、それはあれなんですけど、ちょっとね、
来れないよって方がいるのもちょっとあれ分かるんですけれども、ぜひなんとかなんとか来てほしいなってすごく思います。突然チークを塗り始めましたそうです、もう愛知ともう何が何でもお客さんいっぱいにしたよねってなって、そうそう、なんかいっぱいこんだけすごいんだぞって13年続いてる番組ですからね。はいはいはい、いやないですだって、お菓子食べながら収録してるとこ見聞きたいって、そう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 、なので皆さん忘れずに、あと2時間ほどなので、私のショールーム見てる方は SNS も結構投稿したんですけど来てほしいなって思います。なんなら昔から聞いてますよって方とかも来てくれて嬉しいですよね。ずっと長いので、え待って、このチーフかわいいかもしれない、このチークさ、コンサートの時にさ、なんかかわいい、かわいいメイクしたいなと思ったんだけど、このチークかわいいかもしれない、ほら顔がピンクになった。よし、明日これを持ってこう、これかわいい、もうお風呂入って寝るんじゃないんですか、だって寝ます、寝るんだけどね、なんかね、かわいいね、かわいい、コンサートの時にさ、可愛く花さんをお見送りしたいじゃないですか。だからどうやったら可愛くなるかなと思って。そう。そうコンサートなんかピンクがさ最近やってなかったからさ、アイアンときぶりだからさ、本当にさ忘れててメイクを。え、よきよき、かわいい、よし、これを明日持ってこうと、これ持ってって、もうだ、私すぐお風呂入るよ、今日だからね、お風呂入るのだけどね、かわいい、だからね、メイクポーチが重いんですよね、2個いっぱい入ってるから。そう、 HKT の公式さんもめちゃくちゃいっぱいね、ありがたいですね。なので皆さんぜひ聞かないとの公開収録もお願いします。もう10時だ。うん、奥さんの打ち合いは必要ですか？あ、奥さん喜ぶと思うよ。大木さんね、あのね、実は欲しがりなんですよ。なので絶対喜ぶと思います。はい。どこのブランドですかって。これですか？これはね、だけど私どこにいたっけ？これはですね。あ、私がインスタのピンクの壁のところ、韓国で行ったところ、そこでのやつです。デイジークってとこです。韓国のあのピンクの背景が可愛くて、私はこういう写真がいっぱいあるやつ、あそこのブランドです。公開収録からのブーストイベントは暑いですって。あ、確かにそういうのもできそうですね。ちょっと皆さん大変になっちゃうかもしれませんけど、はい、なので皆さんお待ちしてます。聞かないとね。あとなんか話すことあったかな。あ、明日の配信のこと、そっか、明日の配信はえっと
ちょっと待ってね、明日私何時だったっけ。明日は朝にしよう。9時過ぎから配信したいと思います。はい、9時過ぎから配信、30分くらい配信してリハーサル行ってって感じでお願いします。で、次の日も行っちゃう。次の日は次の日も朝配信にしようかな。朝の6時とか6時くらいから配信しようと思います。コンサートの日、もし6時くらいの配信できなかったら配信しないんだなって思ってください。なのでコンサートの日はそんな感じ。明日とコンサートはね、両方朝配信ですね。コンサートの当日は15分くらいしかできなそうだけど、よろしくお願いします。はい、では私はもうそろそろ明日の確認しないといけないので寝たいと思います。今日も公演ありがとうございました。はい、ランキングを見ます。アイテムね、みんないっぱいありがとうございますね。ありがとう、アイテムありがとうございます。なんか似合うとかいっぱい来てた、ありがとう。はい、ランキング見ます。13位がカッサン、12位がエリカ、11位がなでちゃん。嬉しい、髪色かわいいだってありがとう。11位がゆりか、10位がタラの魚さん、9位がコムさん、8位がニシプ、7位がフラッペありがとう、6位がノブリ、5位がコージ、4位がてっちゃん、3位がタカさん、2位がカッツン、1位が母でした。ありがとうございました。あ、待って、タカさん、タワーありがとうございます。お城ありがとう、カッツン久しぶりありがとう、タワーありがとう。1位が母でした、母ありがとう、ありがとう、いっぱい可愛いってくれてありがとうね、ありがとう母、ありがとう、キュン、スイカちゃんでした。母ありがとう。はい、皆さんありがとうございました。ではおやすみなさい。おー、わりん、おー、わりん、お風呂入んなきゃめんどっちいな。バイバーイみんな、またゆっくり話そうね、バイバーイみんな、バイバーイ、もう10時、バイバーイ。